はい。今回は、現在時刻が偶数秒だった場合は音楽つけます。11時45分、43秒。はい、今回の方はこちら、天宝ですね。カムラさんはじめまして、サボと申します。昔のニコ生から現在の YouTube までちょこちょこ、息長くカムラさんの動画楽しませていただいています。ありがとうございます。自分の実力は、今回 DM させていただいたのは、配布検討を教えていきたいというご依頼のためです。ありがとうございます。自分の実力は天宝でいうところの、特上卓では7段まで副次に上がれるんですが、宝卓では安定段位7段以下というところです。天宝で7段まではいけるけど、宝卓では負け越してしまう。過去4度8段まで上がったことありますが、九段への昇段経験はなく、ちゃおった回数の方が多いです。最近新しくアカウントを作成し、ゼロからやり直しているところですが、特上九段のところで、もたついて、特上四段のところでもたついています。可能であれば2つほど配布検討。わかりました。で、うまい人なんでしょう。天宝なんでね。麻雀歴は10年ぐらいで、ラスカイ麻雀。辛口で検討をお願いします。わかりました。最後に成績だけ載せて。って言ってもこれは少ないか。これはまだ試合数少ないんですけど。一応、封路率とかだけ見るかな。成績はいいや。封路率は365。って感じか。わかりました。じゃあやってきますかね。もし長くなれば動画2つにして、上手い人なんでパパってね、そんな何もなく見ていけたなら、1つの動画でやっていこうかな。じゃあこれはサブアカのやつでね、特上卓。やっていきまーす。とにかくなんちゃドラが、リャンピン。手牌いいですね。これはもう形決まってるし。イーピンチーソーは、どっちゃでも。もう完全に形決まってるし、単品系まで伸ばすか？ローソー引いたとき。もしくはリャンピン2枚使い切りとか、そっち系見ても悪くはなさそうですよね。リャンピン引いた後に3ピンとかウーピン引いたら、またリャンピンがもう一枚使ったりもできそうではある。そんなどっちでもない、ないですね。もう形決まったので。完全飛車ってなって。通常はドラがリャンピンだから3ピン切って、リャンウピンを固定する。リーチ入ったが自分完全インシャンテンで、リーチ、トン、ドラ1、もしくはリーチ、トン。で、泣けもするインシャンテン。ただ、降りようと思った場合にトンがアンコで落とせるからちょっと難しいが、また上茶の安牌もそんな安牌というか情報もないので、とりあえずは押すようなイメージで、完全インシャンテンで、いい手なんで、普通にパーマン押します、俺は。ちょっと一瞬、なんか、リャンソーもちょっと考えたんだけど、9万切ってるし、一寸相が薄いとか、リャンソーが
安全度高いとか、そんな感じだったら、リアン総切りとかありそうだけどね。ただまあ今回はもう普通にパーマンで、飛んでシビアに降りていく。はい、いいと思います。まあ難しいよね、こういうのね。はい。ね、トントントンで降りていく。うん。はい。ウラウラ。メンタンピンドラウラウラ。はい。いきなり1万8000を超えました。なんちゃドラパッソ。まあ、普通に行きます。789とかになったら泣けるかもしれないが、現状泣けないので。はい、ウーソーツモか。まあ、ウーピン、ウーワンと切っていくのがいいかな。普通かな。ウーピン切った。ウーマン切った。はい、いいっすね。ペアンコった。手牌もなんかそんなに魅力ないし、なんかよくわかんないんで、適当に両面古典でパーピンとかしとくがいいんじゃないかな。ウーソーか。まあ、ウーソー切るんだったら俺ペンチャン落としますね。まあ、ただまあまあまあ。皮も綺麗だしね。ウーピン、ウーアン、ウーソーってね。5を3連打したら皮も綺麗だしね。いいと思います。3ピーラない。イーマンツモか。ここら辺からだな。4統一になっちゃったから、さっきまでは適当にパーピンって言ったけど、4統一系なんで、パーソー切りますかね。はい。パーマン9万か。俺の感覚だとまあ、順目が早いとパーピン切って、パーソー使おうとか、あるんだけど、なんか順目も微妙だし、で、チートイテンパルならまあ、それは別にドラなくてもまあ、チートイはテンパるわけで。で、孤立の8だからね、ドラがね。まあ、これはあくまで個人的にはっすね。パーマン9万とかのがいいっていう人たくさんいそうなんで、手牌に魅力なさすぎて。まあ、ただ俺はあくまでもう、チーマン引いた時に、一気に上がれそうになる。ちょっとそっち見たいっていうだけで。はい。何らおかしくないと思います。はい。まあ、チーマン恨めていく。ただしついた。何も考えずにウーピン切るのか、誰かをケアするのか。微妙だよな。この順目で、一面ツ、両面統一両面あるけど、あんまり上がれるとも思わん。でもかといってここでペイ切っていくのもおかしいしな。はい。まあ、普通にウーピンで、まずは。はい。三層ポンせずか。トイメンの邪魔ポン込みで三層ポンとかもなくはないよな。経点見てね。ちょっと上がり率は結構低い感じに見えるから、まあ、俺は3層ポンして2万で、ちょっと打ちながら判断するのはすごい難しいけどね、これもね。いきなり打ちながらこんな下茶から3層いきなり出て、ポンするかどうかって言われたら、まあ、役もないし、ポンしないってなりそうだけど。まあ、ほぼ上がり目はないけど、こんなとこからトイトイになって上がれるとは思ってないし、ただまあ、一応経点にはかなり近づくのと、まあ、リーチ入ったりしたらペイ3枚で降りれるって考えると、3層ポンでもうダーリアンマンして、経点まっすぐ。で、一応3層ポンはトイメンの邪魔ポンにはなっている。あ、邪魔ポン、にはなっている。はい。って感じにしときます。3層ポンする。ただ、結果オーライ。完全にシャテになった。まあ、って言ってもまあ、こうなったとしても上がり率は低いけどな。っていう感じだよね。これが順目早ければもちろん。めちゃくちゃいいシャンテンだけど、3列目入っちゃうと、さすがにここから完全インシャンテンとはいえ、テンパイしてリーチして上がるってどれぐらい？ 10 回に1回とかかな。なので、9層チーテンはそこまで行きたいとは思わんが、まあ3列目入ってるんで別に行っても、なんとも思わないけど、まあ俺はスルーで。はい、いいと思います。おお、テンパだね。上がれちゃうのか？来た。
振っていく。まあ結局ね、まあこれはもう完全にただ結果論でしかないけど、うん、自分がね、よっしゃ、6球走テンパったって言っても、結果8000点補充してるみたいなね。そういうこともあるんで、うん、結果論だけで言うと、例えば K 点で泣いてたら、ペイアンコートして振ってないとかね。うん、まあまあこれはだからって3走ポンって言ってるわけじゃないんだけど、まあ何が言いたいかというと、せっかく6球走でテンパったとしても、こういうオチもあるよねっていう話ね。うん、でも全然、結果的には、こんなテンパイ取れましたからね。マージャンがテンパイしただけでね、点数もらえるゲームだったらいいけどね。はい。いや、まあ一応まあさっきの曲は、まあちょっと面白かったですね。三層ポーンがね。はい。まあ別に鉄ポーンってわけじゃないんで。はい、次。とにかく親でドラガンシャアですね。手配はこんな感じか。17200点。3着。これ半チャンだよね。半チャンなんで、まあ普通に行きましょう。はい、急走切る。白春切る。うん。やっぱ細かいとこはしっかりしてんな、ほんとな。ここでいいシャンテンか。まあ、想像もどうにでもなる形だから、ドラ残して数万なのか、普通に両面作りに行くのか。まあ一応ね、赤が1枚とかあると数万って言いたいんだけど、まあ、ゼロなんで、まあ別に。あ、違う。赤が1枚とかあると俺は普通にもうシャー切って、まっすぐリーチ手順見るんだけど、まあ、所詮、のみ、リーのみみたいな感じなんでね。数万でもいいと思います。はい。うん。リアンカンになった。まあ、普通に、シャー切りたい。うん。そうっすね。まあ、しっかりしてんな。やっぱり。そんな大きく変な打牌ないよね。ちょっと待って、もう一回。ちょっと、トンパツね。はいはい。これね、はいはい。本。あ、これね。これが3層ポーンのやつね。で、今の曲か。あれ？な、これ。あれ、これ見てない、俺。これ見てないやんけ。あ、飛ばし間違えたか。ちょっと待って、じゃあ先、ちょっと今見てた途中のやつ見る。うん。実はね、なんか、本当に、普通にやっぱ上手いので。それで、リアンカニアメになって、横移動ね。で、ちょっと一曲戻ります。とにかくゼロ本場。親で、うん。まあ、普通に行きましょう。はい。何キル？うん。でも、普通だな、マジで。え、9万キルか、シャーキルか。まあ、順目も30目だし、普通に9万残す。うん、いいな。いいと思います。これは9ピン、え、9万キルか、8キルか。うん、どっちでもいいな。単位を見えてきたしね。うん。うん、でも、いいシャンテン。はい。うん、テンパイ。これを下茶から？あ、そうか、下、あ、テンパイの点か。下茶の点数が減ってたからね、次の曲。下茶から上がるのかなと思ったけど。うん、はい、いいですね。で、次の曲は見ました。で、なんか早い上がりが発生した。はい、トンさん曲、ペーチャ、ドラガウーピン。手配はまあ、あんま良くないけど、とりあえずちょっと普通に行く。シャーキル。キュピンキル。キュワンか。まあ、一応パーマチームは引いた瞬間に3色が確定するから、まあ、一応俺はキュピンで、なんかあんままっすぐ伸ばしても、なんかそんな7899の9とか、そんなあんま、うん。感覚だけど、まあ、別に普通に面前効率みたいな感じでキュワンね。別に全然悪くないと思います。初キル。ああ、結構まっすぐ行くんだね。はい、いいんじゃないですか。うん。赤も引いてね。普通にまっすぐ行くと。うん。で、リーチ入ったら、もうこんなんは、もうどうしようもないから降りていく。降りていくといっても安牌はない。ってなると、まあ、8杯の統一落としで9ピン9ピン行く。うん、うまいな。もう、なんもないな。はい、いいですね。はい、9ピン9ピン。あとは、安牌探しか。9万切りたい。うん。で、急走で、圧で、うん、いいですね。なんもなくなった。なんもなくなったか。まあ、いいピンか。うん。筋3層か。うん、まあ、セオリー的にはいいピンの方がいいね。うん。
2件のなんか筋とか中途半端な配球なら、まあ、一応、いいピンの方がいいとされている。うん。あとはまあ、下茶の現物だしね。はい。まあ、じゃあそんな感じでした。はい。とにかく、シャーチドラがパッソ。ドラドラ。うん。これまた789が見えてきた。はい。いいピンでいいかな、これはね。そんなにいいピンから横のターツ欲しくもないし。はい。まあ、初チューン来ていく。まあ、あとはチーマンチーソーは泣くかなっていうぐらいかな。いや、違うか。まだ泣かないか。単位はあるもんな。うん、泣かないわ。はい。ドラがパーソーじゃなければ9層パーソーしかないんだけど、ドラがパーソーか。で、マンズもとい目に高いか。まあ、どっちでも。うん、俺はもう表面的な枚数で結構9層パーソー切っちゃうけど、うん。まあ、9万パーマンの人も多そうだね。9万パーマン、うん。あ、で、関数マンから仕掛けていく。そうだね。パーソー引いた瞬間に単位はドラさんになるしね。関数マン仕掛けます。これね。うん。仕掛けます。え、9層切っていく。うん。9層切りとかも結構俺好みだな。パーマン切る人の方が多そうだけどね。という面が本質あるから。うん。まあ、普通の人はパーマンだわ。ちょっと俺も自分が何切るかって感じで、普通に9層って言ったけど。うん。まあ、パーマンが普通だ。という面も、なあ、溢れてるしね。なあ、溢れてるってなんだ。うん、パーマン結構引っ張っていく。でもいいシャンってなった。いいチャー行った。ワンチャンス、ツーチャンスの3ピン打ってもいいけど、自分が絶対振りたくない局面ではあるのか。かといって、ウーピン抜いても先があんまり続かない。うん、まあ、ウーピンか3ピンで。はい。まあ、この方はウーピン切るでしょう。もう8割方、9割方。うん、はい、ウーピン切りました。で、缶入って、うん、まあ3ピン切ってる人はここでテンパイで、サブロスそうかな。はい、ウーピン切って完全ベタ折り。あ、完全ベタ折りじゃないか。うん、ウーピン3ピン切っていく。はい、何入なんちゃドラが急走。またこれもなんか789が見ている。3局連続789が見えている。うーん、ドラ9層か。まあ、パーマンで。なあ、これ。まあ、パー層2枚切れなんで9層で。普通に行きましょう。まあ、一見なんかロー層切っても、ダイレクトのロスがないから、ロー層とか言おうとしたけど、まあ、なくはないけどね。ロー層切って、別に何引いてもロスなし。まあ、ウー層引いて3面ちゃんはロスかな、一応ね。ただまあ、パー層2枚切れなんで、何でもいいかなと思います。ね、普通に9層。うん。俺も普通に9層打つ人かな。9ピンポンされちゃった。まあ、9ピンとかポンされるとね、9層切ってよかったかなって感じになりますね。サブロー9ピンの2度受けもちょっと弱くなっちゃったんでね。はい、しかし何も積もらない。うん、パーツを積もって、チーピンパーピン切っていく。下茶が本一だったらチーピンパーピン切りたくないかどうかって話か。まあ、確かにそれもあるか。まあ、下茶が本一かどうかわかんないけど、まあ、ただまあ、役牌がもう見えてるから、トン、ハク、ハツ、チュン、シャーは全部ね、見えてるんで、まあ、やっぱ本一嫌なので、で、自分がチーピンパーピン切っても、ピンフのみのしかないから、数層3層にしときます。パーピンチーピン普通にまっすぐ行くか。まあちょっと嫌だよな、下茶にな、パーピンチーピン2枚な。はい。うん、チーピンは泣かれた。はい。はい、ここで、ああ？なあ、これ。クリミスか、これ。泣くわけないよ。うん。泣くわけないです。はい、スルーで。
初めてか。明らかにおかしい打牌を見つけてよかったね。このままだったらあんまり何もなしで終わってきそうだったけど。まあ一応まあ、リアン層が薄いってことか。1、2、3、4、5、6。リアン層が全部見えてる。ウー層が3枚。あ、そうか、7枚目の両面か。まあでもそれにしてもだよな。はい、あ、そういうことか。K 点じゃなくて、ウー層注意して9万切るのか。ああ、確かにこれなくはないわ。いや、K 点も早いし、意味ないって言おうとしたけど。ああ、確かにこれ悪くないな。7枚目の両面か。これスルーしちゃうと、ウー層が残り1枚だけになっちゃうんだ。わかった。ね、チーして9万の方か。チーしてシャーキってどうすんのって思ったけど。まあ、なくはないな。てか、いいかもな、これな。いい。はい、9万。あ、9万切らないんかい。いや、9万しかないと思う。ローマンチーできなくなっちゃうから。で、まだ K 点にしては早いかな。サブローピン6、9万だったら、ここで K 点取らなくてももう取れるし、上茶が出た時にいつでも泣けばいいから。まあ、あとはこっからシャーキって、これで全部 K 点で押し切れるって多分ないからな。9万でここテンパイ外したって。まあ、一応上茶がリーチ来た時に9万切りたくないしね。シャーワンパイとして2枚切れ、3枚切れ。だから、まあ、9万で。これがまあ、順面遅くなって、残り3回のツモとか、残り4回のツモとかなってくると、まあ、それはテンパイ取るけど、何回やんの、これツモ。残り8回ぐらいあるでしょう。ここでさすがにテンパイ取って意味ないわ。9万からで。はい、ローマンチーできなくなっちゃうしね。リーチ入った。白ポンされた。まあ、これで、まあ、下茶、上茶怖すぎるんで、はい、ベタ折りしていく。まあ、横移動か。まあまあまあ。ただ、めちゃくちゃ嫌な横移動か。下茶がもう飛んでくれたら一番良かったけどね。下茶が復活して自分がラスに落ちてしまった。何肉ゴーヤでドラチーマン。手配、まあまあまあ、普通の面前手かな。シャアから切る。9ピン切る。2シャンテンで、急走切る。あ、そっちか。両面固定か。どうなんだろうね。やったことない。愚形多いから、急走の方がいいんじゃない？普通に。タイヤもなくなっちゃうよ、てか、これ。急走切ってね、数走ウーソ引いたら、タイヤをイシャンテンなのに。まあ、これ急走しかないわ。タイヤがないって言われたらね、まあ、両面固定とかすることあるけど、特に、両面テンパイがいけそうだったらね。ただちょっとこれ別にパーソー急走引いたってなんかそんな別に嬉しくないからな。一応ここ両面にはなるけど。まあ、これちょっとおかしいな。明らかにな。さっきの嘘チーよりおかしいな。これが一番今までの中でおかしいわ。さっきの嘘チーはね、いや、泣いた瞬間はねえだろうと思ったけど。確かに両嘘の薄さ考えると、まあ、その後に9万切った方がいいとは思うけどね。これは、急走で。単葉もあるし、普通に。で、下茶仕掛け入って、やだね。吐く。切る。これはさすがに切るしかない、このもん。数ピン。いや、急走、同じく。いいピン。こいつそんな欲しい？もっと来たい？全然もっと来たくないけど、これ。普通に伸ばしたいな。はい、まあちょっとね、リャンピンじゃないので、E ピンあっても単葉にはなんなくなっちゃったけど、3層、数層、ウーソー引いてもね。まあ普通に9層で。別に親なんで、リーチするので、リャン層、ローマン引いたら。で、なんか9層効いてきた。E 層。まあ下茶が本一だとは思うけど、ただこれも嫌だよな。結局この手組も。下茶に対して無筋行かなきゃいけないから、E 層、3層。で、本一を別に否定する、本一って確定する、あれはないから、本一っぽいけど。だからまあ、イーソー3層で補充してる可能性もあるし、ちょっと俺は嫌かな。まあ、あんまり、てか別にいいんだけど、このイーシャンテンだったらいいんだけど、別に数ピン、リャンピン切るとか言ってるわけじゃないんだけどね。なんかね、
変、違和感あるな。で、変換できた。3層流れた。ね。相図の本、あ、違う違う。本一じゃないしね。マンズのね。はい、3層小された。まあ、これが3層が論じゃなくてよかったけど。はい、で、リャメニシャンテになりました。リャメニシャンテになりました。これはちょっと9万チーマンが普通に刺さる可能性あるから、まあ、ちょっとこれはこらえて数ピンリャンピンで。9層切る意味、ない。さすがにイーシャンテン壊す意味ないでしょ。数ピンリャンピンで。下茶にね、当たりそうな牌だったらあれだけど。まあ、ただまあ少なくても、チーマン9万切って、まっすぐ下茶に対して、リャンメンにはしないんだね。それはいいけど、まあ、そうなったら、まあ、カンパーマン引いた時だけね、リーチ打てるように数ピンリャンピンでいいと思います。はい、急速切って回っていくよ、ちょっと。はい、積もられの、チーマンが当たっていた。はい、ラスマイペイチャドラガペイ。1600点か。まあ、下茶トイメンとはそんなに遠く、あれ。そんなに遠くはないけど。ね、とりあえずお高でトン切る。急走切る。チュン切る。面前でまっすぐか。789678。いいと思います。そうだね。チュン重なってポンしてもそんな嬉しくないから。急走切っていく。9ピン切った。それでペン離していく。まあ、確かに切るもんはなくなった。で、最高形は面ピン3色とかあるし、ラス前で、まあ、リーズもドラとかでもね、まあ、ラス回避に近づくのでね、普通にね。はい。3ピン立て。もうこれはもうシャーシャーしかない。そんな悪くはないか。一応、リーチ3色のリアンシャンテンにはなってる。まあ確かに、リーチ3色にはなるかもしれんしね。で、スーワンからは単ヤンを求める。まあ、俺はもうなんか、リーチ3色にならなかったら、逆にこれ、リーノミとか、めちゃくちゃ安い打点あるんで、まあもうシャーシャーで単ヤンをつけちゃうって感じが、俺は好きかな。てか、まあ、そういう人が多いと思う。さすがにこれは落ち着いて、ローピン切るよりも、もうとにかく、いい判でも確定させていく。シャーシャー切ったって別に、678のツモだったら、どうにでもなるしね。チーソーパーピンとか引いたらね、シャー切らなかったら、シャーと3ピンのサボテンパイするけど、って言っても、まあ、数ワンとか数ソーの引き継ぎのいいシャンってなってるから、めちゃくちゃいいしな。まあ、ここは冷静にシャーで。はい。スーソー。これはなんだろう。この人はスーワン切るのかな？あ、ここはシェアなんだ。まあ、いいんじゃないですか？はい。ここではシェアでした。横移動。まあ、曲が流れるよりはいいかな。はい。で、親が連チャンで。ちょっと親が離れたけど。まあ、トイメンはまだそんな言うほど離れてない。なんでもいいっすね。一応俺は厄介重なっても意味ないから、初チューンから。やっぱうまいな、方針がな。かなり一致する。ここで、ヤンシャンテン。9ピン。まあ、この、いい。ヤンピン、ギリリーチ。まあ、自分上がるより、まあ、自分が面前テンパイは行くけど、ガツガツ先天仕掛けても意味ないんで、まあ、上茶がね、下茶トイメンから上がってくれたら一番嬉しいから。要は面前だけ見ていく。横移動した。あ、オラス。下茶と3400差。トイメンと6600差か。3400差。3400。ザンク。2000直。まあ、とりあえずはドラもないんで、面前で行きましょう。789がね、見えてる。はい、白切った。いいとこ引いていく。まあ、ただまあ、泣けるわけじゃないので。
まあ、リーズも裏位置があるからね。まあ、とにかく何でもいいからリーチして積もって裏位置とか、そんな感覚かな。おい、サクッといいシャンテンになった。嘘を切る。2枚目のパーピン出てしまうが、泣けない。あ、100回目だって3番切る。泣けない。トイメンのドラポン入った。まあ、あんま何にも影響はないかな。振ったら飛んじゃうぐらいの話で。で、3ピン。まあ、これは9ピン切っていく。あ、怒った。まあ、トイメンに大丈夫なチーピン切っていく。やっぱ細かいとこしっかりしてんな。完全にもう、場はちゃんと見てるもんな。もう、やっぱ普通にうまいっすね。スーソ、スーソは大丈夫ね。一応ここで、ここで3層泣いて、ロー層切ってるので、246から6泣いてる。で、スーソが取るとしたら、2、3、4、6。2、2、3、4、6。2、2、3、4、6から3層注意して、ペンス層作りに行く。ペンス層、イス層。で、そもそもターツ落とし入ってるから、食い伸ばしはおかしい。そうですね。はい。想像はもう安全なので全部、数層切りいいと思います。で、どうなったっけ？トミーが積もった。これもきつい。ドラが何にもない。下茶との点数は変わらず。まあ、普通にまっすぐ行くしかない。何切った？ペイ切った。あ、俺ペイ切るわ。第一だ。もう厄介。これ何もないから。もう厄介重ねて3枚ね。なんなんとか、ハツハツって引く。そこまで見たいかな。ペイから切りたい。ペイ切りたい。ペイ切りたい。イーマンかペイか切りたい。ペイはないもん。ペイ切りたいっつって。もうなくなっちゃってる。イーマン切る。イーソー切る。リーチ入った。まあ、これはね、もうどうしようもないね。で、下茶の点数は2100差。ってことは、1000点積も直条件でも OK ね。もう何でもいいから食いたんでも、テンパイして、トイメンとかから上がると、トイメン上茶からは上がれないけど、それ以外は上がれる。全部仕掛けていきます。チュン。もうチーしかないので。まあ、うまいね、やっぱな。今度終わりか。やっぱ普通にうまいな。まあ、ちょこちょこっと何かあったぐらいでな。これででもあれか。天保で安定7段はいかないんだ。まあ、その時よりジャンルが上がってる可能性もあるしね。なんかあったっけな。まあ、いや、35分ぐらいになったんで、まあ、これは、この動画で一旦締めますわ。まあ、この E ピン、リアンピンか。明らかに変なのは。さすがにこのリアンピンは切らんわ。急走しかないわ。まあ、一応このもローピンはまあシャーシャーにしたいかな。
いや、普通にうまい。なんかあったかな。まあ、いいか。まあ、もしかしてこれがね、あんまり迷う場面なかった試合かもしれないんで、まあ、次また2本目ね、すぐ、近日中に見れると思いますので、じゃあまたその時よろしくお願いします。はい。じゃあ今回は、天保の配布券とやってきましたけどね。はい、非常にうまかったです。はい。じゃあまたよろしくお願いします。失礼します。